4月14日に野外ライブに行く予定でした。台風で中止になったけど、実はライブの1週間以上前にメンタル系の病気で今入院している人から電話があって、その日は台風が来るから大雨が降って中止になるよと言われていました。海外に知り合いがいるわけでもないし、天気の専門家の知り合いがいるわけでもありません。なのでライブに行けない嫌がらせだと思い聞き流してたんですが、それが当たってしまいました。メンタル系の神がかりってあるんですかね？